わぜ、わぜ、まあ、わっちゃ普段から無意識のうちに出ている方言の一つなんで、まあ、標準語の感じです。まあ、その人もいるかもですね。だる、だる、だると、まあ、これはもう無意識というか普通に出てくるんですけども、若い世代の人はあまり使ってないイメージですね。まあ、牛はまあ、親牛の影響で口癖になってますけども。